おはようございます。釣り子 TV です。本日の釣り子 TV はこちら、買ったばっかりのですね、シマノのコンプレックス XR。これはね、こんな感じで C2000 の F4 って番手なんですけども、非常にね、軽いリールだよなんていうことでね、買ってみたんですけども、早速このリール使ってきてみました。まずはこちらをご覧ください。さあさあ、新しいコンプレックス持ってきましたよ。ねえ、軽くなって新登場って感じですかね。この旋盤ボディに、なんだろう、2000番のスプールね、 P ラインの 0.35 を入れてきたんですけど、まだまだ糸巻けるっていうね、この安心感は。でもボディは小さいからめっちゃ軽いね。ちょっと古めのファンタジスタのですね、ステリオスの V2 リミテッドって竿をね、62で、まあ、ライトリグ全般に竿をこれに合わせてみたんですけど、めっちゃ軽い。これドラッグウィップのバックスライドセッティングってのをちょっと試してみますね。お尻の方から入れてこんな感じでね、これでね、なんかバックスライドするみたいな感じでね、サニーブラスのなんか SNS で書いてあって、針ね10番で合わせてみたんだけど、どうかなこれで、あ、ゆっくりふわーってねスライドして入ってる。あー、気づかれたかな。罰がいるんです。お、食った。おー、すごいね。うお、おー、コンプレックスで初罰、やった。いやー、すごいね。これバックスライドにして見え罰に入れたら一撃だったよ。小さいけどね。はい、ちょっとね、新しく買ったこのシマノのコンプレックスのXR だっけな、これを試してみて釣り場に来てみましたね。こんな感じで、釣れてくれたんですけど、ルアーはねサニーブロスのですね、ドラッグウィップっていうね、ルアー、小粒なんだけど、これをバックスライドセッティングにしてたらね、一発で見えバスが食ってくれました。イエーイ。これね、軽いからこういう釣りね、ほんと楽になりそう。じゃあこいつはね、小さいからすぐ逃がしてあげます。わ、がっつりかかってる。はい、改めてね、タックルなんですけど、こういう感じで、コンプレックスのね、新しいモデルでライトリグの釣り遊んでみております。竿はね、ファンタジスタのステディオス V2 リミテッドって竿ですが、ルアーはね、こんな感じで、バックスライドセッティングにしたこう二股のお尻のワームなんですよね。こんな感じでね、ドラッグウィップ10番の針で、バックスライドセッティングにしてこうスーって沈めたり、ちょんちょんってねやったり、まあエビなんかもねいるシーズンだと思うんで、こんな仕掛けでございます。そんでもって、使ってるリールはこんな感じで、新しいコンプレックスね、買ったばかりのやつなんですけども、まあなんというかリールが軽いから、すごいなんか繊細にリグが扱えるっていう感じですかね。なんか軽くて本当楽ちん。じゃあ引き続き狙ってみたいと思います。いやー、コンプレックスいいね。なんかこうちょっと古めの竿と合わしたりしてもね、こう改めて全体のバランスが軽くなるから、なんかそんなところもいいですね。こうなんか古めの道具でもこうつまむように持てるようになるというかね、これによってなんか竿を軽く保持することができて、結果なんかすごいね、こういうちょっと高い位置で竿をこう糸が見たい時とかね、
こういう感じで持っていてもね、重くないから楽ちん。で今ねリグはねドラッグウィップのバックスライドセッティングノーシンカー、それでね糸が走んないかなってね、こうちょんちょんってやったりして、岸際でね入れてすぐに反応があったりしてたから、こう際に入れてちょっと沈めて壁沿いにこうバックスライドしながらちょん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 って落とし込んでいく感じで、にえバツさんがいたら一撃っぽいんだけどね、そんなにバツの姿はね見えない、一個下にいるみたいな感じ。お、食ってる食ってる、よし、あれ離した、ギルかな、なんか当たったんだけど、ちょっといいサイズの魚かけてこの新しいドラグを体感したいですよね。このドラッグウィップってルアーがなんかねすげえね、なんかいつも見えバスとかに入れるとすぐ食うんだよな。これ今もそこにバス見えたと思ってプイって入れて置いといたら、あーすぐ食ってね、あれ今も食ったわ。なんかね入れ食いワームなんですよこれ、うん、チャターのトレーラーなんかにいいかななんて思ってね、使い始めたんですけど、ピクピクでも釣れたしね、こういうバックスライドでも気持ちよくね入っていってくれるしね、ヘラか、びっくりした、ラーヘイさんがいました、ラーヘイさんが。ね、改めてこれねコンプレックス軽いからこう投げて、これノーシンカーとかでこう目線でね竿を保持する時とかリールが軽いからすごいね、普段だと重いからここら辺で操作してたんだけど、ここら辺でこうラインの微妙な変化とかを見ながらね操作することができる。これはね新しい、今まで結構ねこれかめっちゃ軽は持ってなかったからね、これトントンなんて当たりが出たら糸の挙動とかも見やすいし、ヘラの大群がいるんだよ。お、食ったか、いやヘラに当たってんのか。あーちょっと大きなサイズのバスかけてドラグ体感したい、かかんないかな、ややこしいとこ入れ食いそうだけどね、どうなんだろう。いいねこれ、道具が軽くなると心も軽くなるね、
でちょっと引くな、ドラグ出してくれるような魚いないかなってさ、ミエバスがいればね、なんかさっきやたら反応は良かったんだけど、ミエバスンはいませんか。ハイギアじゃなくてね、ノーマルギアの方買ったけど、そんなに久しぶりにノーマルギア買ったけど、巻き取り遅ーとかそういう感じはないし、虫みたいにしてたら食ったりしないかな。バッサンとかはいませんね。ちょっとそこら辺吊るして、いやー、新しいコンプレックス、これはいいね。なんか軽いから楽ちん。あれは鯉だな。あー、見えバスが見えない。ルアーは引き続きドラッグウィップのバックスライドを岸に当てながら、バックスライドしながら沈めてみております。ちょ、このポイントくればね、少し大きめの魚なんか食ってくれて、このドラグのウィンウィンってのを体感したいなと思ってきたんですけど、まだね、ちっちゃいバスしかねかけられてない。岩盤とかに潜んでそうなんだけどな。あ、あれバスだな。ミエバス発見。流れの髪を向いてるんで、チャンスですよ。そこのね、すぐ足元に餌流れてくんの街な感じでいるから、ここかな？ここら辺に入れて流し込んでくれば。エビだよ。おお、いった。ドラッグウィップやっぱすごいな。食ってる食ってる。食ったかな。よっしゃ、食った。おーっしゃ、魚さえ見つければもう一撃だね。おお、いいさ。こう最初がちょっと重いんだけど、それからこうウィーンって走る感じなんだ。うわ、ちょっと大きいからあっちまでお散歩できるかな。ちょっと弱らせつつ、今ねサイトで、おお、ドラグがいい感じで効いてくれるから、これね、今ちょっと下流にバスが泳いでくれてるから、足場の低いところまで誘導して釣り上げたいなと思うんですけど、なんか出て行ってほしい時に出て行って、こう今止まっててほしいなって時は止まってくれてる感じというか、
よし、もうちょいもうちょい、ちょっと待ってね、バス君。ここを降りれば、よいしょ。うわ、ちょっといいサイズだからね。歩いてこっちまで来ました。ここまで来てバレないでよ。よいしょ、よいしょ、よい、おお、もういいサイズじゃん。ほい、おっしゃ、おお、ほんとね、これドラッグウィップ見つけたらフッていって食ってくれんだよね。はい、ちょっといいサイズ来ましたよ。これね、サニーブロスのドラッグウィップですね。ノーシンカーで使っております。こういうね、見えます、これはね見えたんですけど、それで置いとけば釣れるオートマチックなワームです。で、今日のねテーマはこれ、シマノのね新しいコンプレックスなんですけど、ちょっとねこういう引くサイズねかけてみて、あのね最初ここは止まっててほしいってところはぐっと止まって、で一回ドラッグが滑り出したらそこから滑らかにね滑り出してくれてって感じで、はい、まずはね、こいつはねちょっとね、逃がしてあげたいと思います。イエイ、コンプレックスでいいサイズ来ましたよ、イエーイ。はいはいはい、ね、あの見えバスね、見えたところに投げたらパッと食ってくれました。はい、ドラッグウィップコンプレックスセットに食ってくれたバスはダダダダダダーン、43ってとこですかね。43ってところ、いやー、じゃあね、この子は逃がしてあげます。いやー、三重バス君いたね、探してみるもんだね、ライトリグで。よいしょ、お疲れさん。結構ね、おー、ごめん、泳がしちゃってたね。バイバイ。はい、でタックルなんですけど、今日ね試してみたかった新しく買ったね、これコンプレックスね、いやー軽い、楽ちんで、ねこの新しいドラグの感じすごい良好でしたよ。今ね、あのここ走ってほしいなってところはね走ってくれて、でちょっと止まってよっていうところはなんか止まってくれる不思議な使用感のドラグでございます。で、ルアーはね引き続きのこれね、サニーブロっていうメーカーのね、こんな感じのね、バックスライドセッティングで使っているこんなワームになります。小森さんのね CO フック10番っていう針で合わせて、でこういう感じでね、ミミズプラスってね超釣れ線の色なんですけども、これをスーってバスの目線の端っこに置いておいて、それでバスが気づいたなーってちょっと気にした時にちょんちょんファッファッって動かしたら、もうたまらずガブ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 ね、よく釣れるワームですよ。もしね売ってたらこれは買いでございます。はい、よっしゃ、コンプレックスね、今日大活躍しだしております。じゃあ引き続き頑張ります。はい、2匹釣れると3匹目も釣りたくなるのが人間の差がっちゅうことで、今のはねたまたま見えバスがね、あ、これは食うなってとこにね餌流れてくんの街みたいな感じでねいたから、その上流側、岸側に落として、それでね躊躇なく食ってくれたんですけど、昼間トップウォーターなんかで遊んでる時間帯も結構ね見えバスが、確認できていたんで、ちょっと引き続きこのねコンプレックスね、使用感なんかを見ながら、やってみたいと思います。今ねドラグの滑り出しどうなのかなって、ちょっとあとここで抜き上げるの怖いから浅いところまでねお散歩したんですけど、ここでは出てほしいって時にはうーんって出ていって、である一定のテンションのところではクッと止まってくれるね、本当不思議な使用感というか、あ、ドラグの危機っていうね、そんな感じでございました。はい、もうねだいぶ夕方も近づいてきてるからデカバスとか刺してんじゃないかなと思って、今日タモを持ってきてないし、ちょっとここを引きずり上げるのはね大変なんでね、
かけるところと上げるところちょっと考えながらやんないとな。ただね、リーダー部分はこれね、ちょっと太めのリーダー入れてバックスライド用にフロロカーボンのね7ポンドだっけな、メインラインは 0.35 ってちょっと細めの P ラインなんですけど、リーダーの部分はね丈夫めなんで、まあスポーンって飲み込まれたりしても比較的安全。おー、なんだここのね、ここの上にじーっと上をね見学しながらね止まってるバス、なんか目視ではね30そこそこってサイズかなと思ったんだけど、かけてみたらね40アップあったね。こうちょっとこういう竿を立てた状態で糸の走りとか見たい時なんかに、このこんな体勢で持っててもね、ほんと 155g って軽い感じのリールだから楽ちん。まあこれはね、デモンストレーションというか、まあ普通こうやって持つんだけど、こんぐらいで持っても全然なんだろう、持ち重りしない軽快な感じで、今1匹ね、43センチとやり取りしたけど、ボディが1000番だからと言って何っていうことはもう一切感じなかったですね。OK じゃないみたいな。今なんかミエバスみたいなのがいたから、あっちの際に落としてみます。今のバスじゃないのかな。お、食ったよ食ったよ。おー、チビね、小さいのが食ってくれました。バックスライドセッティングのドラッグウィップね、ちょっと股の部分が破れ出しちゃってるけどまだいける。結構このね大元のボディのところの素材がね、固め丈夫めな素材が使われてるんでね、餌持ちがいい。なんかシリコンチューブとかかませないでもそのまんまワッキーとかで使えちゃいそうな、そういう丈夫さ。ただ周りのリブの部分はすごいね繊細で柔らかく仕上げられてるんで、おかっぱりなんかでね、今もう2匹釣ったけどまだまだ使える、この感じはすごいね強い武器になるんじゃないかな。結構餌持ちがいいのっておかっぱりとかだと重要な要素ですよね。一つなんか今これはヘラなんだろうな、このなんかいっぱい泳いでるの、これバツだったら相当でかいけど、ヘラの群れだね。あー、このねあと1匹釣りたいってよく書いたあたりが釣れなくなんだよね。もうやめようかなこの辺ねそういうもんですよね。でもね、なんかこれの独特なナイスドラッグの効きみたいなのもう一回ぐらい体感したいんだよな。釣れないかな。ちょっと今ドラッグ緩かったね、そんで。ちょっと今しシマノのラピッドファイヤードラッグシステムってのはね、あれはもうね、もう大好きでね。亀山で釣りするときなんか欠かせないんだけど、この新しいねドラグもねいい感じですね。ほんとトーナメントとかね、亀山のなんだろう、ローカルトーナメントみたいなのがいっぱいあるようだったら、これもうあと2台ぐらい欲しい感じの、そんな使用感ですね。まあ今ねやっぱちょっとそういう大会とかも少ないから、そこまで道具いっぱい持ってなくてもいいかなね感じで、まああと次買うとしたらこれの一個上の番手を買うかななんていう感じだと思うんで。お、食った。いるね。まだドラッグ緩いかな。
見えていってね、今糸走ったけど、こういうなんかね、鯉とかヘラとかいっぱいいるときはね、合わせてバスもね、俺も俺もって感じでね、いてくれると思うんだけどね。よし、戻るか。あれは、あれも鯉か。バスだったらあれだから、一応流し込む。あ、これバスだな。バス発見。このね、斜め下にいるんですけど、ちょっと後ろ気味からふーって急に入れてみようか。おお、食った。おー、すごいジャンピング食い。ジャンピング、ま、後ろからスーって走らしただけで、これトップウォーターとかに釣れちゃう感じの人だな。うわー、ヒュンヒュンってする。これを奪い合う。バスもいるね。ただこういうワームでややこしいことするより、本当トップウォーターとかシンプルにテンポよく投げた方が、もしくはあの食いっぷりだったらビッグベイトでも食ってくれちゃいそうな。お、加えた。よし、ね、これは抜ける、これは抜ける。こいつか。はいはい、いたね。よいしょ。はい、ドラッグウィップで、3匹目小粒なサイズだけどね、見つけてすぐにね食いついてくれました。でね、コンプレックスね、軽くて使いやすいということで、そろそろね、ユーマ詰めも手伝って活性が上がってきてみたいなので、スピニングの釣りはこれにて終了としたいと思います。ありがとう、バス君。で、釣れたのはね、引き続きの、ドラッグウィップのね、バックスライドセッティング。これをね、表層でひょいひょい動かすと、このアームのところが、なんだろう、ピクピクみたいな波紋を出して、ただ、針先は水中にあるみたいなね、独特なね、まあ、T の字みたいな、こんな感じで、水面で波紋を出して食わせるのはこの下に入ってるボディの部分っていう、こんな感じでね食わしてみました。で、これね、コンプレックス新しいやつは、まあ軽くてね、そういうちょっと無理な体勢とかでもね、チャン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 っていうねアクションとかが非常に入れやすいなと、こんな感じでございます。はい、というわけでね、早速このシマノから新しく出たですね、コンプレックスの XR、 これ F4 っていう番手なんですけども、これをね釣りで使ってきてみました。ボディが旋盤サイズで、でこのスプールのところがね、バス釣りなんかでよく使う、2000番サイズだよっていうことでね、非常に軽いね、まず持って第一の感想がもう軽いリールっていうことでね、まあブラックバスの例えばこういうライトラインを使った、釣りなんかにはね抜群にいいんじゃないかなと思ってね、早速、投げてきたんですけども、やはりね今もこういう体勢で持ってるんですけども、リールが軽いからちょっとねこういう無理な体勢っていうかね、こんな感じでもね保持しててもそんなにね、辛くないっていうかね、もうね全体的にバランスがね、軽いバランスになるので、非常にいろいろな姿勢で竿を、保持しやすいなっていうのがね、まず第一印象でございました。でね、何匹か魚を釣ってみたんですけども、これのねあの独特なドラグの効き方っていうのがね、面白くて、最初はねちょっと重めにウィーンって動き出すんですけども、一回動き出してからはその後ねスムーズにねスイーってね、聞き続けるんですよね。で、一回止まったらまたなんていうかこうリセットされて、またウィーンっ
ていう感じでね、聞き出すっていう、そういうね独特な、ドラグの使い心地だったんですけども、オートマチックにね、このドラグに任しておけばその魚の引きに応じてでね、うまいことを出てくれていっているなぁなんていう、感触でした。でね、コメント欄でこのコンプレックスちょっと巻きの釣りにはね、重いんじゃないかってね、そんな感じのコメントをいただいていて、結構ねこういうライトリグの釣りってね、なんだろう、ワームで、巻いてじゃなくてこうちょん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 ってアクションさせてっていうね、そういう使い方、ばっかりで使っているので、これをこうね、巻き続けてっていうのはね、今回ねまだね、やっていないんですよね。でそれでやっぱり上位機種のバン機種とか、なんだろう、バンフォードとかに比べると少しね、この巻き心地が重いっていうね、そんなコメントがあったんで、そういう釣りでもね今後ねちょっと、試してみようかななんていうふうに思うんですけども、まあなんだろう、これ小型のねボディーで使ったんですけど、ほんとねライトリグを手外食パンパンね、投げていく釣りにはまずね、使いやすかったなっていうところと、まあ、魚をかけてからの安心感っていうのはね、めちゃくちゃありましたっていうね、こういったところですね。で、今回使ったルアーがこんな感じのね、サニーブロスの、ドラッグウィップっていうですねワームなんですけども、こういうねお尻がスプリットテールになっているね、こんな感じのルアーなんですけども、通常使いだとまあこっち側を頭にしてこっちがテールとしてフラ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 泳ぐっていうね、こういう使い方なのかなと思うんですけども、何かねサニーブロスの SNS 見ていたら、こう逆付けのなんだろう、こうやるとバックスライド仕様になるよみたいなね記事を見かけて、あ、早速試してみようって使ったところね、これまたね、非常になんか使い心地が良くて、こんな仕掛けでね、3匹とも釣ったんですけども、これね針はですねエンジンの小森さんの CO フックっていうね、少しね太軸で、でフッ素加工で刺さり抜群だよっていうね、針なんですけども、この組み合わせでね、使ってみました。こういうねこっち側に糸をつけると微妙にこうバックスライドしてくれるんですよね。でバックスライドの姿勢はナイスなんですけども、どちらかっていうとそれをピンピンって引っ張った時にこの手がね切りもみ状にこういろいろこうわちゃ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 動いてね、これがねなんか、効いてるのかね、ミエバスのそばなんかにねこのバックスライド仕様でフィーって入れてちょんちょんボヨンボヨンボヨンちょんちょんボヨンボヨンボヨンっていう感じで、動くとですね、これが気になったのか、なんかねすぐねバスが気づいたらスーって何の躊躇もねパクってね食ってくれると、あ、これいいねと思って、まあ、ちょっとねさらにいろいろな使い方で、試していこうと思いますけども、ルアーのところはね、こういう感じでもう結構ね釣れるんで、あとラスト1本2本、ちょっとねここが裂けちゃったりしたのがねいっぱいあるんで、またね直しながら使ってみたいと思いますけども、こういうパッケージに入ってるねドラッグウィップの 3.8 っていうことでね、で特にねこのミミズプラスって色がね自分の行く釣り場なんかでねすごい反応がいいんでお気に入りで使っております。ツートンカラーになっているんですけど、こうね濃い色とこういう薄い色がねツートンになっていて、こんな感じのワームでございます。これねすごい反応良かったね。はい、で、今回なんですけども、コンプレックス初めて使ってみてっていう感じで、これね、バリバスの 0.35 っていうねトラウト用の糸かな、すごいね細めの P ラインを入れてるんですけども、それに、リーダーはですね、シーガーグランドマックスの今回は8ポンドだったかな、そういったリーダーを組んで、でリーダーの長さは1広半ぐらい取ってねやっております。細い PE を組むことによって遠目に見えたバスなんかにもね、しっかりとショートすることなく、ルアーが、プレゼンできるっていうことでね、最近お気に入りの組み合わせなんですけども、それにこういう軽いリールね、コンプレックスの新しいやつ組み合わせて、で竿のところはねこれちょっと古い竿なんですよね、
アブガルシアのファンタジストのこれね V2 って書いてありますけども、小森プロがですね、2回目のチャンピオンを取った時に記念して出たモデルなんですが、6.2 フィートで、それでもってソリッドティップで名作のですね 60ULS より少しねパワーを上げた番手っていうことで、これ未だにねお気に入りで使っているんですけども、今回みたいな遠目で見えたバスに少し太めのフックをしっかりねスピニングなんだけどフックセットをするなんていう時にねいい竿なんで、あとはねスモラバとかジグヘッドワッキーとかネコリグとかそんな感じでね、いろいろ使える V2 リミテッドっていう竿で、釣ってみました。まあ現行のファンタジスタでもこの62のコンセプトを引き継いだようなね、竿あるんだと思いますので、気になってる人はこういうね、なんだろうスピニングでちょっと短めで、張りがあるんだけどワーミングに特化した竿ね、こんな感じの組み合わせで使ってみたら、いかがでしょうか。脳進化ちょっと太軸の針遠目で、かけるセッティングね、こんな感じで狙ってみましたが、買ったばっかりのこのコンプレックスはね、上々な滑り出しでということで、引き続きねいろいろなリグで使ってみたいし、あとコメント欄でもあったねその薪の釣りではどうなんですかね、コメント見てねがぜん気になってきたので、まあこれを使って、ミノーの釣りとか薪の釣りかまあなんかねいろいろ試してみたいと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。はい、というわけで本日の釣り子 TV はこちら、シマノから新しく出たですねこれコンプレックス XR、C2000 の F4 という番手ですね、これで初めて釣りをしてみたところ上々な、使い心地だってこういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。また会おうぜ。